んにちは、かなめしゅるです。本日の作業はエポキシレジンのハロウィンシェーカーの作業になります。もう前々日から、エポキシレジンの仕込みをしてました。ベースをですね、ハロウィンカラーにしたかったので、ちょっとね、濃いめの色とかつけたかったので、エポキシレジン、乳液製のレジン液を使うことにしました。ハロウィンカラーということで、かぼちゃのオレンジっぽいのと、あの紫と、なんかこんもり的な黒さと、ちょっと怖い赤っぽい色の4色で、このハロウィンカラーのちょっとね、ポップなやつを作っていきたいと思っています。なんかね、ベース日頃あんまりさ、着色料を入れないので、このぐらいでいいかと思ったら、そんなに色がつかんくて、もうちょっと足してカラーを作りました。そう言ってですね、このセリアで購入したプレゼントボックス、ちょっと四角い窓がついてるボックスなんですけど、これもね、ちょっとなんかさ、 X に画像を上げてたのが超ひどい汚い色に途中になっちゃってなんかもうブワーってこの黒っぽい色が混ざりすぎちゃって、だからさ、あんまり黒とか、紫系っていうのはそんなにこう面積多く入れない方がいいんだなって後々思いました。乳液製のエポキシレジンを仕込むとき、仕込んでさ、1日とか放置してないとダメじゃないですか。だからさ、どうせならたくさん仕込んでおきたいなと思っておりました。でちょっとサブパーツとかも、この濃いめの色でね、つけられたらなと思っています。で、サブパーツ使うかはわかんないんですけど、でちょっと液が余ったので、なんとなくハロウィンに合いそうな、合いそうなというか、ちょっとお気に入りな感じのムードにも少し流してみました。と、可愛かった。赤がちょっとゼリーっぽくて、グミっぽいかな、なんかちょっと色が、ちょっと外国のグミっぽいしたはいいんですけど、作業台の上からケースに入れられんくなって、作業台の上に超広げたまんま、この作業以上のことができなくなったという、違う作業もしようかなと思っとったら、この恒例の高架町の台に変わりました。ちょっとサブパーツのこのゼリーっぽいやつもね、ちょっと怖い感じでできたらなと思って、残りをね、流しております。この赤の発色がすごく綺麗だった。ちょっと台の上もちょっとデキデキになりながら、最初からケースの中に入れとって、移動できるように取って硬化するべきだったなって、あと、ちょっと学習力がない。カラフルハロウィンがちょっと移動できたので、次はブラック系ですね。ブラックっぽい、黒っぽい、本当に黒ってさ、 UV レジンだと硬化不良になりやすいので、ちょっとくちゃっとこっちしっかりした黒の場合は、ちょっとなんかさ、こんにゃくに見えるよね、場合はちょっとエポキシがいいかな。やっぱ乳液製のレジンがしっかり固まってくれるので、超ね、今回は黒も作りたいなと思って、このお薬シリーズのモールドとかねちょっとさ、量がたくさん入るので、ほんとこれはエポキシがいいかな、この量を作るときは。でちょっとちびっちゃいコウモリさんとかにも使おうかわかんないけど、入れてみました。クマさんと、これね、ドクロちゃん、交換会、資材交換会でいただいたドクロちゃんの可愛いモールドがあって、それちょっと年一に出てくる感じで、黒のパフェも作りたいと思っています。なんかちょっとね、赤っぽい感じでね、可愛いパフェを作りたいと思っています。
ほぼちょっと早送りの画像なので、ちょっと全てアフレコになってしまったんですけども、硬化できたので2日ぐらいですね、丸1日で大体もしっかり硬化してくれるので出していきたいと思います。カラフルなのもブラックなのも硬化できました。このですね、お薬シリーズのモールドはちょっとねマットな感じに出てくるんですよね。まあ、最終的にツヤ出しはしたいなと思ってるんですけど、なんかすすけた感じのねやつでめっちゃ表面にキラキラがこう浮いて、まあいい感じのブラックになりました。でこのツヤツヤな場合はこういう感じに出来上がるのよ。墓石墓の石みたいに、三日原石みたいにそういう感じで、で棺桶とかね、もうこの時しか使えないやつもうこれもちょっとマットな感じに出てくるんですよね。でちょっと十字架もね、どこかパーツに使えたらなと思って硬化させてみました。よかった、ベタベタせずに全部いい感じに出来上がっています。カラフルなハロウィンカラーのモールドも出来上がりました。意外と可愛くできた。この窓の中に何入れようかなって感じで、この四角のねボックスになってて、これ可愛かったんですけどちょまあ大きくて重たい感じには出来上がるけど、なんか可愛い感じに出来上がる。まあ、写真撮った時にはさ、ひどく汚い色に見えてたけど、でこなんかこのキャンディーのやつがかなり、なんか別に購入した時はキャンディーかーと思って買ったんですけど、可愛かった。これなんか入れるのでめっちゃ雰囲気も変わるじゃないかな。でちょっとこう毒香水みたいなの作りたいなと思ってちょっとファンタジー系な鍵の鍵、お星様の鍵も作りたいなと思って、いい感じに出来上がりました。あとサブパーツはちょっとなんだかな、血液ゼリーっぽいな感じでっぽい感じで作ってみました。このモールドから出してるところの作業は、携帯でも撮影してたので、スマホでね、編集して、そっちはショートでアップ、先にアップすることができました。この、あんまちょ、お急ぎで見たい方は、もう最後の完成したところで飛んでいただければ見れるかと思います。このね、ネイルシールとか、レジン用のシールをたくさん貯めてて、ハロウィン時期に買うとなんか可愛いデザインはさ売り切れだったりするので、ちょっと違う季節に買ってちょこちょこ貯めてて、いろんなこうデザインのシールをミックスしてこうデコできればなと思ってます。このね中にはパフェグラスの中はちょっと、ま、裏に赤くガラスの部分赤く流しているので、中にねちょっと赤っぽく入れたらなと思ってます。ちょっとお弁当を詰めるみたいに振り分けながら中にね色合いとかで見ながらいい雰囲気になるようにちょっとデコる。このねちょっと注射器はこういう感じに赤い感じにできたらなって思います。よくさ、なんかパンプキン用に、あのお化けかぼちゃ用にこうお口とかさ、お目目とかのこうパーツのシールがあるんですよね。それをちょっとバラバラにして一つ目にして、この子たちは一つ目クマさんに仕上げました。可愛いんだけど、なんかちょっとあのドラキュラの牙みたいなシールがあったんですよね。ちょっと今日は液体を入れるのはお注射のモールドだけで、他のワンで全部カシャカシャの仕上げにしたいと思ってて、
だからちょっとそこまでこう慎重にじゃなくフィルムを貼ることができました。この子ちょっとね大きいからね。ほんでキャンディーはですね、丸っこいちょっとキャンディーカラーのつぶつぶと、中に窒光のつぶつぶもちょっと入れてみました。そんなにね窒光を楽しむ感じでもないんですけど、窒光を入れていろんなねカラフルな玉を入れてみました。ちょっと雑に丸でフィルムは今回雑に。でね、この溝があるんですよね、液を流し込める。だからそこはちょっと最初に塞いで硬化させといて、次の段階でフィルムを貼る感じになります。今回ですね、唯一オイルを入れることにしたのは注射器ですね。お注射の中ね、ピンクのオイルを入れたんですけど、本当に赤に見せたかったので、中にね赤のホログラム、ハートとか十字架のホログラムがあったので、それをちょっとこうキュッと詰めて、キラキラな感じの赤に見えるように詰めて、オイルピンクを詰めて、あと赤い玉で動きがねつくようにしてフィルムを貼っています。まあ、この子はフレームが太いので、液入れてもそんなにこうちょっとビビらないし、じゃちっちゃいしねお注射の後ろのハートのところですね、空洞なんですよね。ここも多分カシャカシャにするんだろうなと思うけど、でもここカシャカシャにしないで、赤い液を少し3分の1だけ流して、赤く見えるように、中のね液とここが赤く見えるようにしました。棺桶はですね、中モノトーンな感じのものを詰めて蓋をしています。可愛かったこれ。あとですね、お薬瓶の蓋のところをちょっとさや工房さんで買ったレジンペンですね、ちょっとねポスカみたいな、ポスカですよね多分ねポスカみたいな感じの書き心地で、それでちょっと蓋の部分をちょっとね漫画っぽくなった方が楽しいかなと思って、アニメっぽく仕上げました。ハロウィンって毎年ああと思ったらもう過ぎてたりとかしてさなんか作りたいなと思うんだけど、なんか終わってる、いつも気づいたらちょっと取り掛かりが遅すぎるので、ちょっと早めに作りたいなと。せっかくね棺桶とか買ってたので、あとこの中に入れるパーツの骸骨の子とかお化けの子とか、なんかね、ハロウィンセットみたいな子なんかね、パーツのセットみたいなのを購入してたので、その中からちょっと入れてみました。このねボックス、プレゼントボックスの窓が小さいんですよね。なのでその中に何を入れていいか本当にわからなくて、この子は一番難しかった。なんか入るものも少ないし、この中でカシャカシャ言わすってちょっと大変だなと思いながら、まあ、ちょっとロールケーキとかスイーツデコンのちょっとパーツがちょっとあったので、それを中に入れてお菓子の、まあ、セットみたいにしました。全部ねフィルムを貼ってシェーカー、カシャカシャのシェーカーにしたいので、そしてフィルム貼った後にシールでデコして、こう可愛く仕上げたいなと思っております。まあ大きいサイズなんだけど、中に入れられるものはちょっとちっちゃいのしか入れられなかったというプレゼントボックスですね。でもちょっとリベンジしてクリスマスバージョンとかなんかね作ってみたいなって思いますね。この子もうちょっとなんか可愛くできたんじゃないかなってでお薬瓶は本当にちょっと漫画チックな感じに仕上げたいなと思って、ちょっと
ちょっとカラフルな感じでもあり、中に入れたのと外側のシールのこう色味とかも見ながら貼っていってみます。可愛かった。中に入れたのはね、お薬のなんかビーズのパーツですね、それを入れてあります。ちょっとねカシャカシャって、中大きめで結構大きな具材が入るので、この子ね、しかも重たい、厚みがあって、マットな仕上がりなので、ツヤツヤにするのね、ツヤツヤにするやん、表面と思ってて、と側面も分厚くて、なんかちょっと消費がすごいんですけど、このもう出来上がりの迫力がね大きくてね良かったは良かったんですけど、こうちょっとなんか気が遠くなる感じのコートをしておりました。表裏もコート、ちょっとね全体的にみんなぷっくりコートをさせて、丸っこいのは特にぷっくりさせた方が可愛いので、この香水瓶とかキャンディーの丸いところとかもほんのちょっとぴっくりぷっくりさせて仕上げました。かぼちゃのね、これなんだろうな、スパンコールみたいなの、ホログラムよりもすっごいでっかいパーツのあったので、それをちょっと埋め込む感じに使ってました。丸いのでね、キャンディーがなんか可愛かった思った以上に可愛かった、このキャンディーが気に入りました。また作りたいなと思って。あのイラストだけじゃなくて文字も入るとなんかポップな感じになって可愛かったですね。でもコウモリとかさ、骸骨とか雲とかばっかりなんですけど、この文字抜き、あの吹き出しっぽいのとか入るとなんかすごく可愛い感じに出来上がりました。可愛かった。黒猫ちゃんとかね、まあ、中と外と合う感じに色とかね、感じに統一感が出るようにしました。ちょっとさ、この注射器系、お薬系はちょっと怖い感じにしたいなって思いながらも、そうちょっとね、まあ、軽い感じで、白と黒と赤がこうモノトーンな感じとが合うような感じになればいいなと思って仕上げています。このパフェはですね、吸血パフェチックな、ちょっと怖いパフェに仕上げたくて、どうしてもね、このコウモリさんをここにこうこうな感じでトッピングしたくて妄想ですからね、何でもありというか怖いパフェを作りたいなと思います。でね、このコウモリさんは後ろからもね、ちゃんと、固定してあげて、ちょっとなんか適当に作ってるようでちゃんと固定してあげて、取れないようにね仕上げております。なんかさ、この子が吸った血でできた、パフェドリンクみたいな妄想ですこのプレゼントボックスがね、大きくて存在感があるんですけど、何をどうしていいか、なんかちょっと瞑想してる感じで、そうボックスのとこにほらおリボンかかってるじゃないですか。このおリボンのところを生かした方がいいのか、ちょっといろいろ考えながら、ちょっと箱っぽく、した方がいいのかななんて思いながら、色違いでね、このしましま、ハロウィンしましまみたいなとこ貼っておりますが、どうなの、わからん。まあ、ちょっとこれはちょっとすごく難しかった。なんか難しかったな、この子たち2つなんかねじり鉢巻きみたいになったんだけど、色違いで、でもねポップな感じでね、可愛くできたらなって思って仕上げております。このシール貼るところがやっぱ楽しい骸骨とかね、クモの巣にかかった骸骨、フクロウとか、ポイントポイントにね可愛い子をつけております。
髪の毛がなんかちょっとモノトーンな感じで、なんか楽しかった。この子好きな感じにできております。中もねモノトーンのパーツを入れて、シールもまあまあちょっとあのポップな感じじゃなく、トーンがこのこう黒白な感じで仕上げられたらなって思っています。なんか覗いた感じとねチェックしながら、全部シールで塞ぐばっかりじゃなく、シールメインでもなく中のパーツもいけるようにちょっとできたかなって思っています。中にもちょっとね透明感も出させ、この子もツヤ消しの仕上がりなんですよね。なのでちょっとツヤツヤに見えるように仕上げております。ツヤ大事ですよねはい。でね、この子の顔を受けてきたらこう横に、この十字架を添えたいなと思って、もうこの十字架もどっちの十字架がいいかって迷いながらピントも迷いつつ、そう一票の差で、こっちの十字架に、こっちのがどっちの十字架かわかんないですけどこっちの十字架になりました。ちょっとなんかおしゃれなデザインのこっちになりました。これをちょっとこう、棺なのか棺桶って言っちゃダメなの、一緒で、ね、このそうですね、影が薄くて途中あんまり出てこなかった。まあパーツもあんま入らないしね、ちょっとなんかなんて言うんでしょうか、裏もこの子ちゃんと可愛く裏も仕上げております。ちょっと毒入り香水瓶な子が出来上がっています。裏もねシールで可愛く出来上がりました。ちょっとねぷっくりさせるのはセツナでして、最後のコートはレジントーさんの、なんて言うんでしょうね、カームクリアっていう筆がついたコート剤があったの。あ、これねちょっとドロドロに流血させてみました。赤がちょっと残ってたので、ちょっと黒だけじゃなくて、小森さんもツヤツヤにしてそう妄想を楽しむことができております。可愛くなったんじゃない、ちょっと小森さんでなんかわかんないけど、だいぶ出来上がってきて、もうちょっとでできます。でも編集が本当に終わらなくてすいません。もう30分に収めたいなと思って、これちょっと裏側どうしようかなと思って手書きですいません、ふざけた外国で。完成しました。本日はハロウィンのシェーカーを作ってみました。いろいろたくさん作りました。ベースはエポキシレジンで作っていたものを中を入れてフィルムを貼って完成させました。まず100均で買ってたボックス、何を詰めたらいいか本当わからなくて、ちょこちょこ穴に四角いところに入れた。バケちゃんとこの子見えないね。もうなんかちょっと挟まってる。オレンジのニコニコちゃんとかクモとなんか怖いやつね。を入れました。ここおバケちゃんの白のおバケちゃん描いてます。かわいいオレンジの感じのハロウィンにした。後ろ何もない。色違い、紫の感じに仕上げて、あ、同じ雰囲気に、ドクロちゃんが入ってるかな。と、お菓子のケーキとか入れた、この子も入ってないのかな。ケーキとかが入ってるね。ここには雲が入ってるね。多分、白から見えないけど、ちょっとなんかうっすら。プレゼントボックスハロウィンバージョン。かわいい。チョフシールも可愛くしてみた。はい。はい。で、キャンディー。これも100均で買ったキャンディーのシェイク。これはドクロちゃんが入ってる。あ、逆。はい。一応上下が。
黒猫ちゃんとか。ツルツルにできた。側面もちょっと取れてるね。裏も、裏もね、ハロウィンな感じにして。裏から見ても可愛い感じ。うん。じゃじゃじゃん。カシャカシャにしました。それからちょっと大きいもん。ちょっと待って。まあちょっとパフュームみたいな。毒パフュームみたいな。あんまさ、なんか傘の、ここがさ、テコって、デコポになってたんで怖い。わーい。かわいい。裏もツルツルに仕上げて。さ、なんか重なり合ってあんま動かないんですけど、玉はちょっと動いてます。赤い玉とかね。かわいい。プシュプシュプシュってみたい。怪屈とお化けと、なんか怖い猫と、かぼちゃと入ってきたな。と、まあこの辺の色同じ感じで作ってた。どういう色になるね。あ、クマさんが入ってます。黒いクマさんと、玉とかぼちゃと。裏がないの。一応つけてかぼちゃが見えますか。かわいくした。ちょっとなんかポップな感じね。まだ加工はしてない。このまんまで可愛いかなと思って。それから、それカオケ。カオケの中にカオケ入ってる。ちょっとね、そのトーンの感じにした。黒白黒白。ちょっと赤みたいな。ちょっと十字架つけたんですけど。それでちょっと血みどろにした。ゼリーの感じの赤と同じでね。感じにしました。怖い。ちょっと殺人鬼っぽい。骸骨が横から見てるとかね。骸骨の手とかね。裏はない。まあシンプル。後ろっ側は十字架が見えるんですよね。見えない。はい。かわいいんだけど。僕の方気に入ってるんですけど、すごく。結構ガシガシ。それからバンドエイド。チャンさんなんかもう見た感じバンドエイドかなんかよくわからないね。毒入り。この子もちょっとモノトーンだけど、今日の子ね、カプセルがあんまちょっと、でこぼこって、このハートのとこが、裏側が浮き上がっとうみたいな。もう動かんかな。でもまあ、カシャカシャよ。キラキラー、キラキラビャンデイド。ビャンデイド。それから、ちょっとその流れで、薬。かわいい。ちょっとなんかアニメチックな薬になった。ちょ、こんもり飛んでるし。裏がちょっと適当でしょ。裏には力が入ってない。ちょっとさ、でも黒い、この辺に、フクロウとかいるシールを貼ってるんですけど。ズルズルーン。はーい。ちょっとアニメチックな感じに。中のパーツと、こう、ぴったんこな感じになったらいいなと思って。かわいい。かわいくない？怖いんだけど。それから、超怖いバージョンで、一味ドラパフェみたいな。この辺と同じ雰囲気にしたんだけど。なんか血が入ってる。え、液体は入ってません。シャカシャカになるように。赤いシャカシャカのパーツが入ってて、ちょっと下の方、ちょっと血みどろの感じにして、コウモリがついてるパフェにしました。後ろはもうシンプル。なんか超赤っぽい感じに。ここだけ貼った。でもあとはもう、ただコートしただけにしました。かわいい。このコウモリが決めて。かわいい。このコウモリもね、ちょっとこのコウモリとは違うんです。赤ちゃんコウモリ、耳が大きくて。種類が違うのかな。最後に、この、流血の吸血鬼お注射みたいな。中に血液入ってる風にした。でもね、こう、赤いの入れると、ピンクの液が入ってるけど、赤のホログラムで、ちょっとこう、赤い。ここは赤は入れたけどね。後ろにコウモリがついてます。この子が吸血鬼で、血を吸っている。でででで。なんかちょっと赤のキラキラホログラムがたくさん入ってるハートとか。十字架とか。液も半分ぐらい入ってる雰囲気になっています。
オイル入ってるけど、あんまオイルも買ってもらえんかもね。あのプログラム入れすぎた。下に沈んでるとちょっと赤いの入ってるかな。イライラな感じかな。ちょっとホログラムだけにしか見えない。まあ、それでもいいけど。はーい、出来上がりました。これとこれが、この流れがちょっとこう一緒な感じでね。これもちょっとポップな。かわいい、かわいいね。このシリーズがかわいいでしょ。で、こことこの辺と、この辺も一緒ね。この辺とが一緒な感じのキャンディー気に入ってんだけど、めっちゃキャンディーとハロウィンがぴったんこな感じで、ちょ、お土産プレゼントのやつはちょっと何を入れていいかわからんまま仕上げた感じで引っ張りました。ちょっとサブパーティーも作ったけど、今回このまま飾っておきたいかな。可愛いかなったのか、うん、これで仕上がりかなったみたいな。ではまた次の動画でお会いしましょう。チミドロ。この子の、この子で血を吸い取って、ここにチューって入れる。ね。コウモリさんです。はーい。ではまたねー。あ、サブポーツもちょっと作った。じゃあ、かわいい子、かわいい感じ。ちょっと怖いお化け、お化けクマさんみたいでした。一つ目クマさんみたいでした。トリックはトリートです。はい、あ、ちょっと待って、このサブパーツ、血液ゼリーみたいなです。はい、またね。感じにできたんだけど、今日なんかええ感じにできたんだけど、楽しく、かわいい、はーい。